ニコニコ笑顔でスマイルチャージできます。さあこういったね、番組前後の様子なども、あ、映っちゃったね急に来ちゃった大丈夫だった、可愛かったよ大丈夫だった、不意打ちだったね不意打ちでしたか。さあではもうね、来たって大丈夫、じゃあ行くよじゃあいいですか、行ってもさて、なんだっけ、あ、SNS もね、はい、もう見てくださいということで、ではこの後スタッフさんもワクワクしてくれていたそうです、ありがとうございます。ではこの後14時からの、アフタヌーンですね、担当するのは檜山さやキャスターです。はい、こんにちは、ゆいちゃんに会いたくてフライングしてしまいました檜山です。この時間帯もよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。私も会いたくて呼び寄せちゃいましたね、はい、もうやっぱり来ちゃいました来ちゃいました、ありがとうございますいやー、またまたお久しぶりのクロストークということで、何ヶ月かぶりですかね、またね、ね、はい、前いつやったのかいつも記憶がなくなるんですけど、ね、まだ袖が私たち長かったんです、長かったですね、はい、もう袖を、ね、だいぶ同じぐらいですかね、ゴム袖ちぎっちゃいましたね、おそ、こんな感じでお袖も同じような感じ、なんか手をつないでる感じになってますけど確かにさて今日のコーヒータイムは、はい、まあ、やはりねゴールデンウィーク中で皆様楽しんでご覧いただいていたかなと思うんですけれども、はい、あのコロッケの日ということでお送りしたんですね、はい、今日コロッケはおかずになるかならないかということで、はい、おかずになるかならないか、さやちゃん的にコロッケはどうですか、はい、メインのおかずになり得る食、メインのおかずになり得ます、なり得ますか、はい、ソースはかける、ソースはかけます、かける、ゆいちゃんはどうですか、私もなります、はい、でも皆さんのコメント見てると、はい、結構あのソースがあればおかずになるっていう方のソースないとおかずにならないですか味にもよるのかな、甘いとそうですよ ね、中身にもよったりしますもんね、中にもよるのかもしれない、お肉系ならこうメインのおかずでもいいですけど、そうだね、はい、そんなね、そんなお話をしていたんですけれども、はい、もうコロッケもどうでもよくなっちゃうくらい私もあの今日ゆうちゃんに会えることを楽しみに金曜日過ごしました、ありがとうございます、ありがとうございます。最近何してました、最近ですか、お家でもういつも通りですねのアニメとかゲームばっかりして、あ、いいですね、ゆうちゃんはいかがでしたか、私も、はい、でもお家でオフは過ごすことが多かったですね、見ましたよツイッター、あ、本当、呪術廻戦そしてあのありがとうございました、素敵なクリアフォルダー、クリアフォルダー、はい、なんかあの飲み物 の景品みたいなんですけれど、はい、あの私の家族も周りの友達も、はい、みんな周りの人もさやちゃんのことが大好き で、あのいろんなグッズをね、これさやちゃんにどうぞってあのいただいたので、はい、あ、じゃあ私がね責任持ってさやちゃんまで届けますということで、もうありがたいです、大切に使わせていただきますちょうどおこつくんのファイルなのかな、いや幸せすぎて、よかった、使ってください、毎日使います、マスクホルダーとしても使おうかなって、あ、よかった、きっとね、あのその私主もさやちゃんファンらしいので、はい、あ、本当ですか、はい、面白い、どうぞよろしくお伝えくださいさてではリポートの時間に移りましょうか今日はですね、あの気温にも注目したんですけれど、はい、青森県の三戸郡からはもう午前中に30度を超えるかもしれないということでいただいておりました、はい、もうこのすぐ後に30度を超えていたんですよね、今日来る時は幕張体感いかがでしたか、あ、やっぱりこう暑かったんですけど、うんうん、まだこう耐えられるぐらいの暑さではありました、北日本の方が今日ちょっときつそうですよね、そうですね、真夏日となっているところもあるので、うん、この後アフタヌーンでも気温など注目でしょうか、そうですね、アフタヌーン久しぶりということで、はい、番組でお伝えしていくんですけれども、今日は気温の傾向を注目して見ていきましょう、北日本まだ気温が上がっているところがあります、また朝になりますと天気が下り坂でして、北海道の地域次第に雨の降る予想となっています、明日まで見ていきましょう、はい、それではこの後アフタヌーンよろしくお願いします。
いやなんかどんどんさやちゃんと仲良くなりすぎてオフィシャルな会話をするのが結構精一杯な感じがするんですよね。かしこまって会話をする、短時間で会話をするっていうのが結構難しいミッションになってきた私たちであります。というわけで皆さんご覧いただきありがとうございました。ここまでコーヒータイム小牧結衣がお送りしました。アフタヌーンでもぜひ最新のお天気確認していただければと思います。あとは振り返り放送も行いたいと思いますので、ぜひねアフタヌーンご覧いただきながらそちらも楽しんでいただきたいと思います。それでは皆さん、この後も素敵な午後をお過ごしください。